ハメヨコニチワズちゃんです。ベッタンです。今日も動画を見てくれてありがとうございます。那今天这支影片呢，是跟我们去年也有合作的防晒乳阿里合作，谢谢阿里找我们，谢谢阿里，ありがとうございます。阿里呢，在日本是非常非常知名的防晒品牌。毎年 CM をね見ない日はないんじゃないかってぐらいアリの CM 見るよ俺は。いや本当すごいブランドだなと思います。那现在已经是夏天了嘛，日本的梅雨季也结束，每天都超级热，非常热，太阳很大。防晒的话，不只是擦了防晒黑之外，也是防晒老。紫外线一直照射的话，对皮肤其实会蛮造成伤害的。所以我跟文章是室内跟室外都一定会擦防晒，即使没出门，我们基本上都还是会擦防晒。但因为疫情的关系嘛，其实已经戴口罩有两年的时间了。因为戴口罩的关系，我一开始就是有时候会出门偷懒不擦防晒，就发现不擦它真的会晒出晒痕。甘いなルちゃんは。そう甘いんですよ。俺はちゃんと日焼け止め使ってますよ。去年もらったアリーさんのやつ、もう俺ずっと使ってる。本当いつもありがとうございます。那真的很感谢阿里今年找我们，那我们可以把阿里的明星商品呢再介绍给大家。那我跟文当今天要去 Costco 买东西，然后再去小野一下餐。ちなみに Costco の日本語は Costco です。我ルーちゃんがずっと間違えて言ってんのかと思ってさ。Costco っていうから。那我们两个今天全程呢都会擦上阿里的 EXUV 高效防晒水凝乳 N 给大家看看效果。那我现在手上拿这个呢是他们的限定组。那这次阿里全系列呢，他们都有采用抗摩擦的成分，因为我们不管是拿包包、背包包、穿衣服还是擦汗的时候，都会和肌肤产生摩擦，尤其是现在戴口罩嘛，其实口罩是一直在和肌肤摩擦的。那也都有防水抗汗的功能，也让妆容更不容易脱落。对，我们现在拿的是限定组，我手上拿的这一瓶呢是90G，那文当拿的这一瓶是15G。好小，可以吗？好大，对。这一瓶小的呢非常方便，可以随身携带，也很适合放在化妆包里面。那先擦它的质地给大家看一下，它的质地呢是比较像乳液的感觉，大家可以看它非常的好推，就是真的擦起来呢很水润，也很保湿，而且擦起来很清爽，没有黏腻感。那因为它擦起来很清爽的关系呢，就是夏天也很适合买给文章擦一下。文章は人好きであんまり薄さないかもしれないですけど。いやすごい塗りやすい、ベタベタしなくてさっぱり塗れてね、しかも伸びがいいの。だからさ、ちょっとの量で結構いくんだよね。大家可以看到就是它皮肤呢其实会变得有点亮亮的，比较水润感。哦，全然違う。可是又不是那种死白的感觉，我自己很喜欢。这次讲法流好啊。あ、俺も違う。本当だ。二人とも違う。こっち塗ってなくてこっち塗ってます。那因为它保湿度很够的关系呢，上妆前擦的话也不会和底妆打架。那这一瓶高效防晒水凝乳 N 呢，它是身体跟脸都可以使用的，但是呢，我主要是拿来擦身体比较多。擦脸的话呢，我现在主要是用这两瓶。噔噔，是阿里2021年推出具有校色效果的滤镜调色 UV 防晒乳，只擦这两瓶呢，就会有轻底妆的自然妆感效果。我现在拿来紫色这一款，它的名字叫做紫阳明颜，它主要呢是修饰暗沉毛孔。粉橘色这一款它的名字叫做杏桃倩颜，它主要是修饰黑眼圈跟毛孔，一瓶就有防晒跟润色的效果，又有抗摩擦，戴口罩的时候抗摩擦超级重要。如果说你是比较懒得化妆的人，觉得这一款就够了，还蛮推荐给大家。那我先给大家看紫阳明颜，它这个涂出来呢就是有点紫色的感觉，像这样紫色它们擦起来的感觉就是很有那种透明感，有透明感的肌肤呢看起来就会非常的清新。哇，めっちゃ違うじゃん。なんか上品。少し外出るだけだったらこういうのがおすすめです。別にファンデーションとか使わなくてもちょっと色をカバーしてくれる日焼け止めなのですごいおすすめです。它这个香味就是非常的自然，然后我看它的说明说是有鼠尾草香氛，就是很舒服，不会有很重的香料感，我自己还蛮喜欢的，因为毕竟是涂在脸上的东西嘛，就是其实香气又非常重要。我现在先擦，因为我刚刚一直是素颜的关系就有点受不了，所以赶快擦一下，就先试底一下。那其实你可以用手也可以用海绵擦，但是我自己是习惯用海绵，所以我就用海绵擦给大家看。なんかルーちゃん、ピーターパンに出てきそうな人だね。どういうこと？ボンドドドドドドド、ほーわーって、するやつ知ってる？うん、知らない。まあ分かんない人はちょっとルーちゃん画像載せてくれてると思うんで。載せないよ、載せたくないよ、そういう画像。我现在是只有擦防晒哦，没有化妆。然后因为呢，其实我的皮肤是比较偏蜡黄，所以我在选底妆的时候也很喜欢选择这种紫色的，会让我的肌肤看起来比较有透明感，就不会整体太暗沉。第二瓶这一瓶是杏桃倩颜，那第二瓶呢，它是比较可以修饰黑眼圈跟毛孔这一款的话，给文当用看，因为文当的话它黑眼圈比我还重一些，所以我比较适合它。那也跟大家说，它毕竟是调色的效果，不是一擦上去就会完全把你的黑眼圈还是什么瑕疵都遮掉，它就是擦到脸上帮你修饰调色一下之后，这样你后续上妆会比较。
较好上。它的颜色是比较偏橘色一点的，它的质地是跟刚才那瓶紫阳一样，就是也是非常的好推，很好擦。如果说你是黑眼圈比较重的人呢，就还蛮推荐用这一种偏橘色的底妆，跟你的肤色比较像，就可以帮你修饰你的黑眼圈。最后这一款呢是阿迪的限定商品灿烂光泽肌 UV 防晒水凝乳。那灿烂光泽肌这系列全部都有香氛，而且有光泽感，可以提亮肌肤给大家看。跟刚才几款不一样的是，它擦起来很凉，非常适合夏天。去哪里啊？好香，好香呢！阿迪が本当ベタベタ全然しないので、自信を持って皆様にお紹介することはできると思います。好，那我们两个现在脸跟身体这边都擦完防晒，我们现在就去化妆，准备要带大家去 Costco。化粧して Costco 行くぞ。走吧。我们看到 Costco 了，めっちゃ人並んどる。哇，第一次来 Costco 哎，我们两个已经到了 Costco 停车场了，楽しみ。私初めてです。いいね。でもね、あの Costco の中に撮影できないので、店内には撮影しません。あとピクニックの時にあの買ったものをちょっと紹介しますね。うん。あと会員にならなきゃいけないんで、ちょっと会員登録してから入りたいと思います。行こう。あ。Let's go。我跟文当现在已经买完东西了，要附近的公园要找地方野餐。你姐昨天到巴黎了，大不？本当だ。啊，暑いね。日焼け止め塗っといてよかったね。ね、そうだね。好热。好热哦。好，那大家，我跟文当现在已经到公园的长椅坐着了，要开始我们两个的野餐。野餐。野餐哇 ，picnic。picnic。picnic。那先给大家看我们两个今天买了什么。首先呢是饮料，饮料其实我们买了一箱，但是因为整个一箱没有办法这样搬过来，所以我们就把它拆开了。等等是醋，因为我非常喜欢喝醋，但是 Costco 它都只有卖一箱的，所以我们就买了一整箱。当一起来喝醋。あなた健康意識。じゃあ飲んでみよう。好喝吗？哦，酸っぱいね。等等，我们两个还买了巧克力豆豆面包。他们那里呢，其实还有卖很多种面包，有可颂啊，还有马芬，就什么面包都有，还有甜甜圈。但是他们一份真的太大了，所以我跟文当呢就只买了一个巧克力豆豆。啊哈，だお酢ばかり飲まないで。優雅な一日だ。そうだね。すごいよ、24個入ってるよこれ。これで1000円だよ。安い。安いよね。B が来た。これがね、ピクニックあるあるんだよ。ピクニックあるある。B がよく来る。あとなんか寿司とか、あといろいろあるんですけど。寿司とあとでっかいケーキ、好大ケーキ。好大蛋糕。好大蛋糕。对，あとあのプリンもありますね。ね。ね、一つ一つが美味しそうなんだけど、量がめっちゃ多い。因为我跟文丹版就是食量比较小，然后我是第一次去好事多，我不知道原来好事多的东西真的这么大哎。もう本当ね、夫婦で二人とかだと全然食べきれない。なんか10代の子供がいた方が、多分そっちの方がちゃんと食べれると思う。そう。で、私と文丹がやっぱり自分たちの食料を考えて、今回はそんな買ってないんです。でもね、お菓子いっぱい買いました。まずは、じゃん、クエッシュアンドアーモンド。文丹最爱吃这个。これマジめちゃめちゃね、子供の頃よく食べてて、これカルシウム入ってるんですよ。あとね、昔背高くするためにジャンプとかめちゃめちゃしてた。そのおかげかわかんないけど、身長は中1から高3に上がる時でもう30センチぐらい伸びた。次は美味しそうなポテチです。これちょっと初めてのブランドで、ちょっとルーちゃんもね食べたことなくて、ちょっと試してみようと思って。なんかパッケージもおしゃれじゃない？私たちが本当にパッケージがおしゃれだけで買いました。系外というやつです。期待してます。はい、行きます。じゃじゃん。ベビースター。好大。好大啊！这个超大，给大家看有多大。文旦の顔は隣だと、なんかカメラが入らないぐらいでかいです。ねえ、やっぱりコストコのもの全部大きくてびっくりした。じゃじゃん。文旦大好きな。タラタラしてんじゃねえよ。しかもこれでかいやつが2個入ってるんですよ。有时候文章坐在那里看电视，然后叫他一下，他转过来发现他嘴巴这里已经全部都是鱿鱼了。そういうのが好きだ。好，你喜欢就好。じゃあ食べましょう。食べましょう。先にパン食べたい。好香。好香啊！これ食べきれなくても家に持って帰ってオープン使えて食べれますね。うん。朝ごはんとしても食べれるし。海丼。海丼。うん。しっかりチョコ入ってる。これ美味しいよ。ね。いい休日だ。こういう一日が
欲しいんだよな。ね、全部チョコのソースめっちゃ美味しい。何？めっちゃテンション上がってんじゃん。美味しいです。我要吃第二个。哦，合ってますよ。嗯，私たちのピクニックです。ピクニック。なんか東京に戻ってからこういう日あまりないよね。あんまりこういうのないな。そう、忙しくて。で、文旦が第三个入りました。第三个。お、ルーちゃん食べるの？食べる。これ好きなんだよね、私。给大家看。ブブン。可愛い。可愛いね。ありがとう。噔噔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 。很烦是不是？你烦哦。然后是文旦的小鱼干跟杏仁。我多分無限に食べちゃうんだよ。やめて、本当無限に食べないで。ほどほどにある。好香。私も食べた。好吃是不是？これなんですよ。小学生の頃思い出すわ。めっちゃ暑いね。ねやっぱり太陽がすごい。ね怖いよね。ね正直に日本と台湾の暑さあまり変わらないの。夏はね。台湾行った時はもう暑くて暑くてしょうがなかった。だからもうね涼しむためにねコンビニ入ったりしてた。あとふーちゃんがあの冷房の下立ってわーってやった。あ落ちた。普通がもしこれ日本だったら絶対やらないのに。俺の筋肉を見せてやるぜ。オッケーじゃあよ。大丈夫？おすごい。あ、三、四、五。看起来好帅哦。疲れるね。かっこよかったよ。もうアラサーやからな。アラサー。これ。何？多分一段ずつ上がっていくやつ。じゃあよ。おすごい。好棒哦。最近鍛えてるから。さすが。ふん。次私ね。ルーちゃんの挑戦です。遠くから撮ろう。私には無理だ。ルーちゃんのやつあれやで。だるまが動いてる。まず届く。あ、ルーちゃんこっちの方がいいよ。こっち。そうそうそう。難しい。ルーちゃんこれ簡単そうだからやってみるって。リッチな感じな。ちゃんと前向いて走ってよ。優雅感がある。あるあるある。じゃちゃんと前向いて走ろうぜ。为了要把刚才吃的东西都消耗掉，我们两个现在真的非常认真在运动。好可爱哦！每天他都这样子玩，像小孩子一样。好玩吗？好玩。好玩了。我们两个现在来到自动贩卖机前，要买饮料来喝。一般是开的好呢。哪知道呢？可能性。好喝。好喝。やっぱ汗かいたらこういうスポーツドリンク飲みたくなっちゃう。Hello， 大家，我们两个现在已经回家了。回家啦！回家啦！现在时间已经蛮晚的，因为文当一手拿相机，所以文当不能跟我一起拍手。今天跟文当去我人生第一次的 Costco。どうでした？ Costco は。子供産む前に多分私も行かないと思う。なんか量が多すぎて、あの友達からもともと聞いてるんだけど、実際に行ってびっくりしました。なんかもっとちっちゃいサイズ売ってないの？ってずっと文当に聞いて、文当がこれが普通なんだよって言って。久々に行って、あこれ二人で行くとこじゃないなと思った。生活用品とかはさ、そう。なんかストックできるからめちゃめちゃいいなと思った。あとそこにいるだけですごい楽しいです。そう、めちゃめちゃ楽しかった。そう。あとピクニックも楽しかった。私文旦もともと草の上に座る予定だったんですよ。ブルーシートを持ってったんですけどね。そうそうそう。座ろうとしたらすごい子供に見られるんですよ。なんか子供と子供のお母さんとお父さんずっとこう見てて、なんかもう本当恥ずかしくて、じゃあベンチでやろうと思って。でもベンチも楽しかったけどね。楽しかったね。いろいろ食べました。あのパンが美味しかった。コストコで買ったチョコパン。まだいっぱいありますんで。そう、翌日の朝ごはんとしても食べれます。那这次呢，当然就最感谢阿里，让我们两个可以放心野餐。因为阿里他们有抗摩擦效果的关系，流汗、擦汗或戴口罩都不会让防晒脱落，真的非常的方便。但是也不是跟大家说可以完全不用补擦，如果你是汗水真的流得很夸张的人，还是真的非常长时间一直曝晒的话，我们俩还是建议要补擦，它擦起来真的很舒服。如果这个夏天呢要找防晒的话，还蛮推荐阿里的。然后他们的滤镜调色防晒乳也真的非常的方便，这两个拿来擦脸就有轻底妆的效果。那2021年的夏天呢，大家要购买阿里的话，可以至以下通路购买，推荐给大家。推推，等一下，我要拿个醋给大家。噔噔，
酢を持って帰りました。私この酢めっちゃ好きです。これ美味しかった。もともと酢が好きなんですが、これがいちごでめちゃくちゃ美味しいです。那这支影片就这样子啦，我们下次影片再见，大家再见，拜拜。晚安。晚安。拜拜。君と終わらない歌を歌おう。たとえ夜が明けようとしても。